バラされたくないようだな。いいぜ。止められるもんなら止めてみろ。俺は何人相手だろうと構わねえ。本物の極道ってやつを。お前らに見せてやる。来い！ どこだ？兄貴、こっちじゃ。暗号が察しとったのはこの辺じゃ。多分この扉の奥に何かがあるんじゃ。えらい錆びついとる。 秘密ってのはさ、そいつをバラされたくない人間がいるから秘密ってんだよ。ああ、ボーイ。本当にあんたなのか、広瀬の親分。人の隠してるもんに首突っ込むもんじゃないよ。なあ、桐生さん。 頭、あれはおやっさんじゃ。本当におやっさんが、早う下に行くんじゃ。尾道の秘密を守るために、あんたはユータやハルト、そしてハルカのことも道具に使ったのか。おい、高志ら、 そこにいろよ。 後でちゃんと訳話すから。 おやっさん、 ほんまにおやっさんは尾道の秘密を守っとるんですか。 おいじゃけユータを牢と差し違えるように仕向けたんですか。 Oh snap.
そこをどいてくれ。 No。 高城があそこへ行っちまう。あんたとのんびりやってる暇はねえんだ。その前にあんたは広瀬一家の門に説明しなきゃならねえことが山ほどあるはずだ。なあ、どいてくれよ。頼むよ。なんとか言え、広瀬。そこをどけって言ったんだ、この野郎。じゃあ俺を倒していくんだな。 Catch these hands。And yeah, I'm already aware, he's actually nasty with a knife in real life. Chest, knee to face. Hirose no Oyabu. Aniki. Oh, Oya-san. にあった。でかいレバーを動かしたんじゃ。そしたら急にサイレンが。高志ら、踊れがこれを。
your boat. Yamato? Arya, Senkan Yamato ja! Whoa! じゃない。 それを超える超大和型戦艦と言われた 旧日本海軍の最高機密だ。 終戦時未完成に終わった日本の最終兵器、歴史上は計画だけで終わったとされる世界最大の戦艦闇造船は、その建造を極秘のうちに軍から命じられていた。お、親父。建造当時、戦争で不足する労働力を補うため、 私は採用会を通じて戦災から逃げていた中国の戦争難民を集めてもらった。採用会の総帥がこの尾道の秘密を知っていたのはそのためだ。ローは先代から秘密を受け継いだと言っていた。不幸にも戦艦は完成を目前にして終戦に間に合わなかった。 そのために闇造船が抱えた莫大な損失は、しかしある人物から補填されることになった。ある人物。旧日本海軍将校大道寺実。大道寺実、どっかで聞いたような。大道寺は 日本の存亡に関わるとして、それまで独断で超大和型の建造を進めていてね。言ってみれば戦費の横領だった。露見すれば当然破滅だから、戦後占領軍からの武装解除命令の際にも戦艦を隠し通すことにしたのだ。そして全てを極秘とする代わりに 大道寺は私に償いを約束した。償い？思い出した。大道寺言ったら昭和の黒幕とかいう爺さんの名前じゃ。さっき帰国者言うてニュースになっとった。そうだ。占領軍が去った1952年、破滅を免れた大道寺はいつしか 戦後内閣の黒幕とも言える存在となっていた。彼は裏の金で闇造船に戦艦建造費の一部を賠償し、不足分は私に有利な法案を次々に成立させることで借りを返してくれてね。それは国家の法を私物化することに他ならなかった。 そうやって私は政府の様々な人間と裏で通じることになった。そこで生まれた様々なしがらみは、政界の人々に複雑な根を張り巡らし、それは現代の政界にも引き継がれている。政界と私の長年の癒着を明るみに出す
あの超ヤマト型の存在は大道寺はもちろん今の世界にとっても決して掘り起こされてはならないもの。そして陽明連合会はその秘密を守るために作られた組織なんだと。All the legit political parts of Yakuza. This is crazy. 戦艦建造に関わった嫌味造船の幹部たちで構成され、決して秘密が漏れないように相互に監視させた。ただそのためだけの組織だった。だからこそ平島の極道は独立を保ち、外に勢力を広げていく必要もなかったのだ。だが終戦から30年という節目を迎えた時、大道寺はその後も永久に秘密が守られることを約束するよう私に迫った。その頃には秘密を知る尾道の生き残りも高齢でわずかな人数になっていたが、私は彼らの皆殺しを決断したのだ。なんちゅうこと。その時私は尾道の同胞たちの殺害を広瀬に命じた。広島で一番の腕を持つ男にな。広瀬の親分、あんたはなぜそこまでして。いくら親の命令だろうが、あんたは一体。別に分かってくれなんて言いやしねえよ。古い話だしな。原爆で親も親戚も死んで焼け野原になった広島でよ、俺は愚連隊作って暴れ回ってたもんさ。俺がまだ14の時だ。ある日、Crazy enough, 妙なこと言い出したさ。He actually looks like 闇造船の事務所に盗みに入ろうってな。Kitano. 俺は気乗りしなかったぜ。でも、俺も親分派だ。気取ってたからさ。やめようなんて言えなかった。で、仲間たちと押し入ったんだ。でも、このガキ、こんなことしてただで済むと思うなよ。なんだ、造船所ってのはヤクザ雇ってんのか。ああ、ヤコが説教すんじゃねえ。いい加減にしろよ。なんだ、ガキ相手にそんなもん出すのか。やってみろ、やってみろってんだ。撃てもしねえくせによ。てめえ、待ちなさい。ガキ、なんだてめえは。主の顔も知らないで押し込み強盗か。まあとにかくそれはこちらへ返しなさい。自分が身の丈以上の盗みなどするからだ。